こんにちは、よりです。今日はバレンタインの本命チョコを62人全員に渡して62人全員と付き合おうというやつの視点報じ版ですね。前回神奈川でね、立会の人たちにあげてから、1日だけ視点報じの大阪の方にね、引っ越して転校していきたいと思います。東京から引っ越してきた転校生って言ったらもうバグレベルにモテるでしょう。この最強のステータスを持ってね、みんなに挑みたいと思います。というわけで、白石くーん、あ、ケンヤさんだったな。あ、ユージはなんだかんだチョコいっぱいもらえそうやんな。そうなの？ユージってそうなの？本当か？なんや、羨ましいんか。そりゃ羨ましいよ。マジな、別にそんなんちゃうわ。いや羨ましいことは羨ましいだろ。待って、本当に小春小春言ってんのに、なんで図星やったか。男の子らしくてええと思うで。なんか余裕だなこいつ。お、なんやその上から目線確かにそれもそう。ほな、モノマネ王子からのアドバイスや、人の良さに貫禄もあるんとええやろな。貫禄、ユージに人の良さも貫禄もあるってこと？これ本当か？なるほどな、それ信じてええん？どうなんだろうね。まあ確かにケンヤさんはいい人止まりと呼ばれがちだけども。で信じて俺についてこいや。何この、ユージが兄貴分になっちゃうじゃん。おお、なんかかっこええやん。乗せられてないか、乗せられてないか、ケンヤさん。それは大丈夫かな。なんかケンヤさんが騙されてるようにしか聞こえないんだけど、なんかどうなんだろうね。あれじゃね、視点報じの女子たちが感性おかしいんじゃないの。ケンヤさんみたいな人よりもモノマネが上手い人の方がモテるみたいな、そういう謎な環境になっちゃってんだよ視点報じ中。そういうことだ多分。サジャには行きましょう。財前とか出てくるのかな。うん、お、議員さんじゃないか、でか貫禄、ここまでの貫禄を見習う必要はないと思うけどね。どうなんだろう、なぜわしを見るんや。貫禄と言ったらまあ確かに銀さんだけどね。せやな、銀は貫禄あるよなって思うて。面と向かって褒められるとなんや照れくさいわ。ユージが言ってた貫禄っていうのもそういうことではないような気もするんだけどな。ちゅうわけや、銀を見習って行動してみるわ。それは無理だねそれは無理です。君には、なぜなら君は早ければ早いほどいいと思っているから。何においても銀さんみたいに座禅組んで心を落ち着かせるみたいなこと絶対できないでしょ何のためにって聞かんでもわかるで。ケンヤもバレンタインが気になってるんやなまあな、ユージの前では言ったけど結局ねチョコ欲しいからね、みんな。まあ、イオリちゃんから本命チョコあげるんだけど。せやな、今のええ感じやったな。何事にも動じぬ貫禄感じたで。今のがいいの？普通すぎない？大丈夫？何にも良さを感じなかったけど、そういうことの中に良さが光るということなのかな。ほら、今の感じでバレンタインまで過ごすわ。ふっ、このふっで何カッコつけてるってこと？ちょ、本当に？このふまあなもそういうことか。なるほどね。余裕ぶってカッコつけているということか。これ見る女子によってはもうなんかあいつカッコつけててきしょいわみたいなならん？とは思うが、ほどほどにな。そうだよ。ちょっと今のどうなんて思っちゃったよ。よりちゃんからは別に、ケンヤさんがどうなっても渡すけどさ、ケンヤさんが壊れてっちゃうよ。徐々におかしくなっていくケンヤさんと LINE をしていきましょう。ケンヤさんみんなに影響されすぎて、お、ニコニコ LINE アカウント。いいね。素晴らしい笑顔。大至急、何もう大至急じゃないことないよね多分ケンヤさん他にね。はよメッセージ見てや、聞きたいことあって。あかんな。何これ終わり？あ、そんなわけなかった。電話した方が早そうや、すぐかけるで。ええもう電話パート行くんかと思ったわ。何の情報も得られなかったメッセージだったけど、電話をするほどの仲ではあるということが分かってよかったわ。やっぱ転校生モテるね。東京から引っ越してきた超絶美少女転校生、やっぱ最強だわ。
今日も京都で剣屋さんと LINE をしていく。よいしょい。俺としたことが即列できへんかった。あー、そっか、剣屋さんって何？ LINE の返信もめちゃくちゃ早いってこと？ああ、なるほどね。いとこの長すぎる電話に付き合わされとってん。妖艇のバレンタインな、めっちゃやばいらしいで。特に後でチョコ洋さんもらうって。ええー、な、俺もチョコ欲しいな。いとこってまさかとは思ったけど、やっぱり有志のことだったか。でも有志がいおりちゃんからチョコもらったっていうことを話さなければいいけど。お互い こっちもそうだけど、いおりちゃんっていう転校生がめっちゃ可愛いねみたいな話をされるとまずいけどね。62股がバレちゃう。さあ、じゃあ5はですね、そろそろ大阪の生活にも慣れてきた頃でしょう。半日しか経ってないけど。このチョコ俺にくれるんか？もちろんやで、あげるあげる。ようさん食べてや。ん？いや、東京から来たっつってんだから、こっち関西弁に合わせる必要ねえな。もちろん、ケンヤ君のことが大好きだからね。本命だよ。意味分かって食べてね。おおきに。実は呼び出された時からずっとそわそわしとってん。ほんまにもらえるやなんてな。そうだよ、これからよろしくねっていうのと、あとこれを誰にも言わないでね。いとこにも言っちゃダメだよ。ちゃんと釘を刺したので、まあ大丈夫でしょう。はい、メッセージが来ましたね。今日チョコ。何、今日チョコで、え、誤送信ってこと？いや、電話するわ。今日チョコだけで送ってくんな。今日チョコだけで送って何しようとしてたんだこれ。今日チョコとありがとうとで2つに分けて送ろうとしてたのかな。結局電話してくれるらしいけど。ああ、電話した。剣屋さんはね、早ければ早いほどいいと思うんで、急いで出てあげましょう。はい、もしもし。もしもし。はい。やっぱメッセージよか電話の方が早いな。そうかな。なあ、改めてになるけど、今日のお礼言わせてや。うん、うん。チョコ嬉しかったわ。箱を開けて早速食べたで。早い、さすが契約。綺麗にできとるし、めっちゃうまいやん。一気に食べたらあかんと思うてんけど、止まらんくてな。もう全部なくなってしもた。時間戻してもっぺん食べたいくらいやわ。また作ってくれるってほんまか？いや、うん、もちろん。おきに、うん、ホワイトデーはお返しちゃんとするわ。あ、うん。ほな、また明日。学校でな。うん、また明日ね。おい、赤屋でも一個残してたぞ。全部食ったか、さすがだな。赤屋でも一個残してたのに、剣屋さん一つも残ってなかったって。ああ、びっくりした。まあでも気に入ってもらえてよかったね。うん。ホワイトデーのお返しにデートとか誘われても、多分午前中だけ開けときゃいいんだろうね。牛丼屋で朝ごはん食べて、遊園地行って午後にはもう解散だから。いや、剣屋さんもらった時のリアクションもなんか、ほんまに嬉しいわ、みたいな、そういう感じも出てたし、電話もすごいいい感じだったし、なんか剣屋さんやっぱモテないのおかしいって。めっちゃ良かったもん。なんで剣屋さんモテねえんだよ。わけわかんねえわ。俺には理解できねえ。剣屋さんは最高だ。じゃあ次行きましょう。さっき剣屋さんとの会話で余裕こいてたから、ちょっとユージ気になっちゃった。見てみよう。お、千歳じゃん。千歳の方が余裕持ってそうだけどな。じーって何見てんだろう。じーっと声に出して言っているよ。カッコとかないから、じーって言いながらじーっと見ているよ。なんの？あー、モノマネのために観察していたということかな。いや、せえへんけど。せえへんのかい。すんのかい。思ったらせえへんのかい。お前モテそうやんな。急にどうした？よう分からんばい。わー、自覚なさそう。あー、自分がモテているという自覚なさそうですね。なあ、ついでやから聞いてやるわ、聞いてやるわ。でもこいついちいち偉そうだな。代表がしか選ばれてなかったくせに、バレンタインに特別なチョコもろたことあるん？あるのかな。それはあるわよ。ある。そしてペラペラと喋る。やばい、こいつにあげたらちょっとまずいかもしれない。ほんまに？やばいな。こいつ平気で喋るぞ。みゆきがくれるチョコは特別やけんね。あー、なんだよもう。ぐるれ妹やんけ。そりゃ俺からもぐるれの気持ちをお伝えしておく。笑ってんじゃねえぞ。じゃあ2話行きましょう。ねえ。おお、そっか、そりゃそうだよね。小春ちゃん来るよね。
ゆうくんって何気に人気あるよな。どないなチョコが好きやろってみんなが相談しに来るねんの。いや本当にモテるんだね。なぜケンヤさんがいい人止まりでこっちの方がモテてるのか俺には理解できん。モテる男は辛いで。小春ちゃんの前でそれ言うかね。あんな、ほんで昨日もゆうくんの話で盛り上がってな。え、そうなの、すごいな。え、ゆうじちょっと見る目変わるわ。聞いてへんし。小春なんや楽しそうやな。まあ小春ちゃんもそっか、好きな男の子の話ができて楽しいってことなんかな。え、同担拒否じゃないってこと、小春ちゃん的にはゆうじが人気あるってことは嬉しいみたいな、そういうことなんかな。浮気とかよく言うくせにそういう気持ちもあるってこと。いろんなチョコの情報交換したりみんなでキャッキャできて楽しいで。あ、そういうもんなのか。うーん、ええー、なー。小春ちゃん自然と女子に紛れて喋ってんのすごいね。さすがだよね。ええー、な、俺も一緒にキャッキャしたいわ。女子会にじゃあ俺も参加しちゃおっかなーとかいう冗談を言うおじさんじゃん。ほんな、ゆくも誰かにチョコあげへんとな。あー、なるほどね。あ、それならいいってこと。なんやと。俺が、せやないと相談したりできへんやろ。例えば神尾くんとか。神尾くん、なんでやねん。ユージが神尾にチョコあげたらいよいよ神尾パニック起こしそうだな。俺が浮気か。その浮気は小春ちゃんだったら許すんかな。もうここのカップルわけわからん。じゃあユージと LINE をしていくわけなんですけども、ユージがモテるってことは何、 LINE もモテ LINE みたいなのをしてくるっていうことなんかな。あ、アイコンもちょっとカッコつけてるよな。そういうところかな。小さな春と書いて小春。何、ほんまに。ほんまにええ名前やと思わん。いや、だからってさ、名字もな、金色ってめでたい感じするやろ。いや、そうだけどさ、何か返事せえや。既読やってるやろか。あ、既読これつくの、これ既読つくタイプなの。なんだよ、今知ったぞこの仕様。あ、そうなんだ、これは既読無視するよ。いおりちゃんこれ心折れちゃうね。本命チョコあげようとしてる男からさ、こんなのろけみたいな LINE をバンバン連投されたらもうね、心折れそうだよ。なんか一番ユージが攻略難しいんじゃねえかっていう気がしてきたな。一番脈がないかもしれない。モノマネライブの感想大きいな。モノマネライブ見に行ってるじゃん。けなげだいおりちゃん、そういう努力を欠かさない。次回はバレンタインネタや、さらに笑かしたるから期待しときや。で、チョコは誰かにあげるん。小春とこそこそ話してたやろ。気になってしもたわ。小春ちゃん、あー、そっか、小春ちゃんにもあげるのに小春ちゃんと相談。これまずいぞ。これまずいんじゃないか。いおりちゃん、これ小春ちゃんに相談するの間違ってたと思うよ。これはミスったんじゃないか。まあでも、いおりちゃんには最強のステータス、東京から引っ越してきた美少女転校生っていう最強のステータスがあるから、これを、このパワーだけでね、乗り切っていきましょうね。はい、ユージ5は当日。はいはい、モノマネ王子へのプレゼントは事務所を通して。だってバレンタインか。そうだよ、もう本命チョコなんだからちゃんと受け取ってよね。ほな、受け取っとくで、おおきにな。うん、てか、いや、もっとなんかこうないの、もっとなんかないのか。え、俺に本命チョコくれるんかみたいな、そういう驚きとかは一切ないわけ。マジか、全然響かねえじゃん。こいつどんだけ小春一筋なんだよ。今日のことやけど何ですか。もうちょっと、もうやけですよ。ともかく電話するわ。電話、脈ないのにわざわざ電話、もう期待しちゃうじゃん。もしもーし。そう、出るん早っ。なあ、お前ほんま物好きやな。ん？何のことって、バレンタインに決まってるやろ。何のこと？他に何があんねん。しかもよう見たらリボンが俺のバンダナと一緒の色やし、もしかして受け狙いか？それはたまたまだよ。たまたまかいな。あ、おお、そこはわざとって言えや。てか手作りやねんな。うまいし、店飲んかと思ったわ。改めてになるけど、チョコくれておおきにな。
どういたしまして。ほなまた学校でな。うん、またね。あ、せや、新しいネタできてん、明日見せたるわ。うん、楽しみにしてるね。あ、でも明日沖縄にいるからダメだ。あー、よりちゃん言ってなかったけど、明日は沖縄に引っ越すんですよね。日が中のみんなに本命チョコあげるから沖縄に行かなきゃいけないんだ。さあ、じゃあユージ行ったら小春ちゃん行くっていうのはね、お決まりの流れなんで行きましょう。何かにお悩みの様子なんだろう。ユージに渡すチョコのことで悩んでんのかな、それともよりちゃんに恋しちゃって悩んでんのかな。それだといいんだけど、えらい悩んどるな。ねえ銀さん、私の相談に乗ってくれへん。うん、何なんだ、どんなお悩みなんだろうね。わしで力になれるんならもちろんや。あら、なんて頼もしいんやろ。素敵、銀さんかっこいいぜ。ほな二人きりになれるところ行きましょうか。銀さんに恋してないこれこれ銀さんに惚れちゃってないかこれ。はて、大事な話と見たが何の相談なんやろか。銀さん、銀さん、ロックオンされております。気づいてください。そんなん決まっとるやない、バレンタインのことやで。やっぱり。でもバレンタインのことだったらこんな直接相談とかはしないもんな。あれなんだ、じゃあ何、やっぱいおりちゃんに恋してる路線でいいのかな、合ってんのかなこれ。ワンチャン合ってそうだぞ。さあ、じゃあ第2話、まあもちろんユージが出てくるんでしょうよ。ういユージしかいねえ。お、遅れてやってきた小春ちゃん。ゆうくん待ってや。小春、どうした、何、え、切ない物語が始まるのかな。なんで先に帰ってまうなんてひどいやないの。あかんで、今の俺に近寄ったらあかん。何、漆黒の悪の力に飲み込まれてしまって今は危ないから俺から離れるんだみたいな、そういうことなんかな。そんな、まさかゆうくん野生化してまう違うけどちょっと近かったな、満月を見るとみたいな、そういうこと。せや、バレンタインが近いからな、俺の中の野生がチョコを求めてほなな、チョコ求め狼男じゃん。危険やな、近寄らんとこ。ほなないなくなった。ちょい待て待てや、そこは引き止めるとこやろ。小春、はやはやケンヤさんぐらい早かったな、びっくりした。ユージ意外と速さもあるんだね。チョコ欲膨大バージョンだと、んチョコ欲膨大狼男バージョンになると異常な速さを発揮するんですね。じゃあ小春ちゃんと LINE していきます。第3話です。絵文字とかめちゃくちゃ使ってきそう、スタンプとか。小春ちゃん、なんかそんなイメージない、女子みたいな LINE してきそう。メッセージが来ました。どないしよう、お悩みのご様子なんだろう。いおりちゃん力になれないかな。桃色のため息が止まらへんの。何もう、これってもしかしてなんでしょうね。てか3話から何こんな恋愛めいた話をしていくのか、恋の病かもとのことですわ。誰への恋の病なのかがとっても大事なんだけどね。どうなんだろう、やっぱユージかな。ここのラブルスの攻略すんのめちゃくちゃ難しくない。はい、メッセージ来たよ。もうすぐバレンタイン、チョコあげる気なんだろうな、誰かにな。チョコの用意はできとる聞いてくんな、お前にあげようとしてんだぞこっちは。なあ、私はバッチリやで。それといつでも相談乗ってくれて大きにな。一日でここまで仲良くなったか、さすがよりちゃん、コミュ力が高い。ちなみにチョコの用意は今日大阪に来る前からもうあらかじめ作ってあるんでね、バッチリ大丈夫ですよ。はい、じゃあ当日です。小春ちゃんはもらってくれはするんだろうけど、なんかお互いにあげるみたいな、そういう感じになるんだろうな。なんか去年もそんな感じだった気がする。あら、バレンタインのチョコレートもらってまうやなんて嬉しいな。もしかしたら分かってないかもって思ったから一応言っとくけど、これ本命だからね。ピンクの包み紙も可愛いやないの。おおきに、話聞いてる、話聞いてた、本命だよ。ダメだ、あいつ話聞いてねえわ。はい、 LINE が来ましたね。今日はチョコレート大きにな。ねえ、ちょっと電話しても構わへんかしら。お、電話が来るぞ。小
小春ちゃんはどんなお電話をしてくるんだろう。じゃあ出ていきましょう。もしもし、小春でーす。何しとった。いおりでーす。私はねーひみしゅじゃあ言わないで。電話したんはもちろんバレンタインのお礼を言いたかったからやで。あ、そうなの。ありがとう。おしゃれなチョコがいっぱい入っててキュンキュンしてもてな。うんうん、ハート型の赤いチョコなんて情熱的で素敵やったわ。ありがとう。熱いハート受け取らせてもらったで。本当におばちゃんみたいだな。ときめきくれてほんまに大きに。明日学校でもお話ししまひょ。明日はいないんだ。お返しは楽しみにしておいてな。話聞いてる？話聞いてる？明日はいないんだ。切れちゃった。明日は私沖縄にいるんだって言ったのに。いやでも言わない方が良かったか。明日沖縄に引っ越すのになんでその前日に本命チョコ渡してくるみたいな、頭おかしいんかなって思われそうだから、これは黙って転校した方がいいんだろうな。あと小春ちゃんは人の話を聞かないね。さあ支店法事4人目は千歳千里の方にね行ってみようと思います。打倒みゆきちゃん。どげんしたと。浮かれとるな。足取りが変わるかばい。あら、分かってまう。お、小春ちゃん銀さんと話してた時は結構悩ましい感じだったのに、今日はルンルンなんですね。ああ、バレンタインが近いけん。お、千歳さんの方からバレンタインの話を振っていく。大当たりなんかい大当たりなんかい。バレンタイン、それは。おい、いい声怖え、びっくりした。なに、え、小春ちゃんびっくりさせないでよ。もうびっくりした。恋する乙女の戦場や。怖っ、うん、気合もすごかねいやでもユージが意外と女子人気があるって言われたら、確かに小春ちゃんも気合い入れていかないといけないか。なんでなんだろうな。本当にまあ、白石がモテるのはまあもちろん置いといて、ケンヤさんとか千歳とかいろいろいるのにユージなんだね。うん、負けられへん戦いがあるんや。よかよか。そん気合はユージのためにちなみになんやけど、千歳くんも私のチョコ、お、し、え千歳にもありえんの、うん、浮気や浮気かこれを千歳バージョンでお届けしていく感じですね、これね。いや、めちゃくちゃ珍しい千歳の一面が見れたな。小春ちゃんナイスアシスト。はい、には行きましょう。なあ、お、白石じゃん。何気に4人目にして初登場だな、白石。巡り合わなかったね。バレンタインは恋する乙女の戦場らしか男の子から聞いた話なんだけどね。ん、それ言うてたん小春やろ何、小春ちゃん何それみんなに言ってんの。うん、あ、当たり前。なんかそんな感じするなこの時期になると小春もユージも妙に落ち着きなくなるからなそこ両思いだったら別に余裕出しててもいいんじゃないかなって思うけどね。そういうことではないのかな。まあ俺もやけど。おっと、これは白石のストーリーなのかと思うぐらいの衝撃発言ですね。あ、白石もチョコ欲しいのか。せや。え、でも白石ってさ、自分からグイグイ来る女子苦手じゃなかったっけあれ、意外と白石気難しいな。千歳もやろ、チョコのこと考えてドキドキせえへん。それは、千歳も何、結構そういうところあるんだね。なんだかんだ言ってチョコ欲しいのか千歳も。そうやね。今考えてみたらドキドキした場合、考えてみたらなんかい言われるまではそんなことなかったってことじゃん。やっぱ千歳はそこまで興味ないんだろうな。まあ今出てきちゃったけどね。千歳のバレンタインへの情熱を白石が着火させてくれたところで LINE していきましょうね。ああ、いい流れだ。ナイスアシスト白石。素晴らしいアシスト。さあじゃあ LINE していきましょう、千歳とね。アイコンどんな感じかな。ニコニコしてたりすんのかな。決め顔だった。じゃあ LINE しよう。サムカー何、サムカーだけ送られてもな。今外ばい散歩しとったったいね。あ、そうなんだ。寒くても散歩はするんだね。指がかじかんでうまく打てん。あ、そう、早く帰りな。
寒いんだから風邪ひいちゃうよ。帰って温まるとすればいい。そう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 、うん、帰ってね、帰ってあったかい指で私と LINE しようじゃないかね。さあじゃあ第4話ですね、バレンタイントーク。千歳と想像がつかないね。さっきは待たせてすまんかったな。すまんかったなっていう言い回しするんだね。なんか九州弁でもそういう感じあるんだね。悪かったったいみたいな、なんかそういう感じになるかと思いきや、意外と関西っぽい雰囲気もあるんだね。もらったカイロ、まだあったかいばい。あ、カイロあげたんだ。バッテン、ずっと外におったけん冷えたんじゃなか。え、なに、ずっと外で一緒にいたってこと？もうデートじゃん。もうずっと寒空の下で一緒に過ごすデートしてるじゃん。え、そんな時間ある？一日しかいないんだよ。千歳に時間使いすぎじゃない？俺んせいで風邪ばひいたら看病してやるたい。あ、そうなの？じゃあ沖縄まで来て。いや、沖縄にいることがバレること自体がまずいな。これ困ったな。風邪ひいても風邪ひいたって千歳に言えなくなっちゃった。まあでも東京から引っ越してきた超絶美少女転校生の私は風邪なんかひきませんよ。さあじゃあバレンタイン当日です。千歳にチョコをあげていきたいと思います。チョコ？そういえば今日バレンタインやったね。そういえばそういえばぐらいか。いおりちゃんからチョコ欲しかねえみたいなことをみじんも思ってなさそうだったね。これ大丈夫かな。なんか視点法師のみんなチョコもらった時の反応薄くない？手応えがまるでねえ。関西人難しすぎんだろ。そうだよ、今日はバレンタインなんだからチョコあげるよ。ありがとう、大事にいただくばい。イケボ、最強イケボみたいな決めに来たな。切り替え早すぎない？今日がバレンタインだったんだって今気づいたんだよ千歳。そっからの決めイケボイス切り替え早すぎない？魔性の男じゃん。なあだってもう彼氏面です。いや、いいことだけどね。いや、いいことなんだけど、早速の彼氏面来ましたね。本命って言い忘れたけど、もう本命だと思ってもらってますね。そして今だけで終わんな。ご送信のまま終わんじゃねえ。で電話が来るというね。グイグイ彼氏じゃん。じゃあ電話出ていきますか。もしもし。ぽやんとした声やね。そうだった？何しよった？それは言えない。俺はジュース飲んでのんびりしとったばい。あ、そうなんだ。うまいチョコもお供にあるけんね。帰ってすぐに開けてみたばい。手作りなんてすごかね。そんなことないよ。食べてると顔が浮かんできて思わず電話してしまったとや。そういうチョコなんだ。あと今日は本当に嬉しかったばい。それじゃまた明日。うん、また明日ね。いや、一瞬で彼氏面してくる上に結構強引な彼氏みたいな感じだったけど、千歳は普段の感じからしてもあれだよね、干渉し合わないで済むというか、お互いほっといてもなんかなんとかなりそうだよね。美味しいチョコもお供にあるけんねみたいな、そういうなんかさらっと褒めてくれるパターンは女子的にはどうなんだろうね。あ、そういう褒め方もあんのかと思ったけど、どうなんだろう、女子的にはいいのか悪いのかわかんねえや。はい、つわけで視点報酬後半4人はまた今度ということで、じゃあ一旦ご視聴ありがとうございました。また見てね。